at home. NCT127 ゆうたのゆうたアットホーム。僕の部屋へお帰り。 NCT127 ゆうたのゆうたアットホーム。この番組は NCT127 のゆうたが僕の部屋に皆さんをお招きしたようなアットホームの雰囲気でお届けしています。さて、最近の僕ですが、皆さんも多分インスタとか写真とかでももうご存知の方も多いと思いますが、エクステをつけました。はい。ねえ、みんな見てくれて、ゆうたの長髪がまたカムバックしたとか、よく似合ってるよとかいうのをね、いう声をたくさん聞いて、僕ゆうたもすごく嬉しく思っています。あとね、韓国は本当に最近天気が良くなってきて、さっきもこのラジオに来る途中にね、マネージャーさんと、あれこんな道通ってましたっけっていう話をして、やっぱ天気が良かったらこの街並みとかも違ってくるんだなとかいうのを感じながら今日このラジオに来ました。はい。ということでですね、皆さんもこの春なので何か新しいことだったり自分のしたいことに挑戦するのもありなんじゃないかなと思います。ということでこの番組は僕ら NCT127 の曲はもちろんその他皆さんに僕が今届けたいいい曲をたくさんオンエアしていきます。まず1曲目をお届けしたいと思うんですけど、新シーズンということで、日本デビュー曲、僕たちが日本デビューしたこの曲からスタートしていきたいと思います。それでは NCT127 でチェイン。かすかに羽ばたきするバタフライ光にされ今始まるレーサー Yuta at home. NCT127 ゆうたのゆうたアットホーム。 NCT127 ゆうたのゆうたアットホーム。 DJ は NCT127 のゆうたです。まずはですね、先々週お届けしたゆうたクイズの正解から発表していきたいと思います。僕ゆうたを知ってもらいつつマニアックなゆうた知識を身につけてゆうた博士になってもらおうという企画なんですけど、先々週の問題はですね、僕は赤ちゃんの時にあることをすごいたくさんしていたので赤ちゃんではできないであろうものができてしまいました。それは何だったでしょうかという、問題でした。今回もですね、いろいろな方に、すごいたくさんの、答えをいただきました。正解からまず発表していきたいと思います。皆さん何だと思いますか？正解はですね、ギャン泣きしすぎて喉にポリープのようなものができてしまったでした。はい。そうらしいんですよね。で、これクイズを出した時に俺本当にそうだったのっていうのを母にもう一回聞いたんですよね。で、母からメッセージをいただいたので、ここでラジオを通してその母からのメッセージを読ませてもらいたいと思います。赤ちゃんというよりもう少し大きくなってきた時ぐらいから泣き出した。謎ですよね。赤ちゃんっていうよりもう少し大きくなってきた、2、3歳とか4歳ぐらいから泣き出したってことかな。で、よく耳鼻科に行っていたな。鼻からカメラ入れられて喉の奥を調べられたりしていました。キャハ。抱っこしても何をしても泣き止まず涙。ピエンですね。これ赤ちゃんの時から2歳半くらいまで毎日泣き続けていました。キャハ。でももし人間が流す涙の量が決まっていたとしたら、ユータは小さい頃にいっぱい泣いたから大きくなったら辛いことが少ないんだと思っていました。笑顔というコメントをいただきました。いや、いいですね。ありがとうございます。わざわざ本当にあの頃の記憶は記憶にはございませんが、本当にご迷惑をおかけして申し訳ございませんでした。はい。あの頃と変わらずですね、意外に自分今も涙ぼろい方なんですけど、これからもよろしくお願いしますということでですね、そしてですね、クイズに正解された方には抽選で、ステッカーをプレゼントします。当選の発表はですね、発送をもって返させていただきます。正解したという方は届くのを楽しみにしてほしいなと思います。それではここで次の問題です。いきます。じゃじゃん。僕の父は、僕のことをね、すごいたくさんのあだ名で呼ぶんですよ。で、中でも僕帰ったら絶対に言われるあだ名があるんですよね。そのあだ名は何でしょうかということですね。2つあるんですけど、ヒントはですね、これはさっきもね話した通り赤ちゃんの時にも
ポリープみたいなものができてしまったという話だったんですけど、そこに結構関係してたり関連してたりするんですけど、まあヒントはそうですね、まあうちの父はですねちょっと変わってるんで、まあこれ当たるか分かんないですけど、皆さんもね一度考えてみてほしいなと思います。なんかね最近もね、もう父との思い出で一番思い出にあるのが、ちっちゃい時にね、僕すごい幽霊が嫌いなんですよ。幽霊とかなんか怖い話とかが嫌いで、父に幽霊っていると思うって聞いたことがあったんですよ。で聞いた時に父がコーヒーをこう片手に僕の方を見ないでずっとまっすぐを見ながら、いや幽霊はおらんけど霊魂はおるなとかいう話を真顔でするような父なんですよ。なのでまあ多分皆さん当てれるかどうかわからないんですけど、考えてみてください。ということでですね、メッセージとツイッターでお答えをお待ちしています。メッセージは OD 内にある番組ホームページのメッセージホームから、ツイッターのハッシュタグは英語でゆうたアットホームです。締め切りは放送から1週間後となります。答えは2週間後に発表します。正解された方の中から抽選でステッカーを差し上げます。なので皆さんどんどんご応募ください。そして全国 FM 局で放送がスタートして皆さんの声も届いております。どんなものがあるのか、チェックしていこうと思います。まあ先ほどのゆうたクイズにもたくさんいただいてましたね。ゆうたクイズの答えも、まあ読んでいきたいと思います。ゆうた暮らしのリエッティさん、はい、ゆうた暮らしのリエッティさん、ブリッジ寝返りをしようとしたらブリッジしてしまったどんなんやねん、赤ちゃんですよこっちは。ブリッジができるわけないじゃないですか。寝返りしようとしたらブリッジをしてしまった。癖ですねこれね。で丸美さん、水泳でお願いします。もうお願いしちゃってるよ、答える気ないじゃん。ゆうたくんは 2km くらいは楽勝で泳ぐことができると聞いていましたので、それは小学校6年生ぐらいの話ですね。おしゃれパーカーさんは母親の歌声に合わせてガラガラを振ることができた。まあまあこれはあれですよね、なんかありそうな話ですよね。なんかで福岡のふみさんはですね、物を掴んで離さなかったので懸垂ができるようになった。癖じゃふみさんなわけないでしょ。でこさんは、ウインク、まあ高速ウインクねたまにするのでね、僕がまあ面白かったので、ありとしましょう。そしてですね、まあ次の企画に行きたいと思うんですけど、一人企画会議で紹介したものにも早速僕が答えていきたいと思います。まずはですね、ボードゲームのお題から、何々さんはヘリウムガスを吸って胸キュンワードをかっこよく言う。まあまあこれも面白そうですね。まあ、ヘリウムガスを吸って胸キュンワード言われてどういう気持ちになるのかっていうのはね、まだ体験したことがないと思うので、これもまあまあ面白いかなと思いますね。で犬のおまわりさんを歌う3分間赤ちゃん言葉で話す。いやこれはいやまあ犬のおまわりさんを歌うならありだけど、3分間赤ちゃん言葉で話すはちょっとあれですね、放送事故が起きるかもしれないので、これはなしにしましょうね。でナナさんは NCT127 の曲で自分のパート以外で好きなパートを歌う。これも面白そうですね。このパートやってみたいなとかって絶対こうグループ活動してたらあると思うので、まあ僕も結構あるんですよね。このパート俺もちょっと挑戦してみたいなとか一回やってみたいなとかいうのがあるので、これも面白そうですね。でタミモモモモモモモさん、はい、アカペラで30秒1分程度歌う。とにかくゆうたくんの歌声を聴けるお題何かお願いしますということでですね、ありがとうございます。まあ僕のねリスナーだったりファンのみんなは、僕の歌っているところを見たいという方がたくさんいらっしゃるので、こういうのもね何かラジオの企画だったり、まあまあラジオじゃなくてもねこれは僕がやろうと思えばできるので、こういうのもねありなんだなと思います。そしてですね、タビさんはタンクトップのいいところを5点言ってください。これね、タンクトップの良さは1000点ぐらいあるから、はい。そしてですね、心の声を僕ゆうたが代弁するコーナーではですね、カレニーさん NCT127 好きになったのにまだライブに行ったことがないから早くライブに行きたい。まあこれは僕も
そのラジオだったり最近こう NCT127 に興味を持ってくれた人っていうのがたくさんいるので、僕もここに一つ付け加えるなら早くみんなとライブがしたいですね。はい。じゃあ次、ちかさん、私の名前はちかなんですが NCT127 のちかブンブンという曲を聴くとメンバーのみんなに名前を呼ばれているみたいで嬉しい、恥ずかしい。もちろんちかは名前じゃなくて可愛い子ちゃんという意味なのは分かっています。なので NCT127 の作詞家さん、 NCT127 の皆さん、ありがとうございますと大声で言いたいです。これすごいですね。ちかブンブンっていう、だからあれでしょ、ちかさんはちかブンブン、ちかブンブンって言われてるって勘違いしてるってことでしょ。いいですね。じゃあハッチーさん、絶対痩せてやるぞです。コロナの影響でリモートワークになり、運動不足から体重が3キロも増えてしまって大ピンチです。自分に厳しくしっかり食事管理と運動をして体重を戻せるように、ぜひ代わりに叫んでください。ゆうたくんが叫んでくれたら頑張れる気がします。よろしくお願いします。じゃあ僕が叫びます。ハッチーさん、頑張って痩せてください。僕ゆうたも応援しています。頑張れ。そしてですね、メッセージがまた届いています。みわさん、こんばんはゆうたくん。私はコロナ禍になって初めて K-POP に触れ、そして NCT ゆうたくんのファンになった新規のシズニーです。ファンになって感じたことは、ゆうたくんのファン、NCT のファンには国境がないということです。様々なコンテンツや動画、SNS で異なる国のファン同士がフォローし合ったり翻訳し合ったりしているのを見ると、とても温かい気持ちになります。ますますゆうたくん、そして NCT のファンになりました。本当にありがとうございます。これからも体に気をつけて世界中のファンに癒しを与え続けてくださいというメッセージをいただきました。皆さん本当にありがとうございます。まずそうですね、コロナ禍でこう初めて K-POP に触れて、そして僕だったり NCT のファンになってくれた新規のシズニーさんなんですけど、やっぱりファンの、こうやって新規のファンの方もこういう風に感じてくれてるんですね。NCT のファンには国境がないだったり、こう僕もね、たまにこうファンの方々のメッセージとかを拝見させてもらうんですけど、その時にやっぱりこのラジオもそうなんですけど、こういうメッセージをゆうたが言ってたよっていうのをわざわざこう翻訳してくれたりして、それでファンの子たちがこう会話をし合ったりしてるっていうのを見た時に、すごい僕自身も心が温かくなりますし、やっぱ NCT グローバルだなっていうのは思います。はい。こうやってミワさんみたいにこう新規で僕たちのことをこう関心を持ってくれるファンの方々もたくさんいらっしゃると思うので、これからもね、このラジオだったりたくさんのコンテンツで、僕たちのすごいいいところだったりかっこいい部分っていうのを、見せていけたらなと思っています。なのでね、これからも皆さん、応援よろしくお願いします。はい。ということですね、皆さんの声をこれからもどんどん何でもいいので、ボードゲームのお題もそうですし、何か叫びたいこと、何か伝えたいことがあればどんどん、僕に声を届けてください。メッセージは OD 内にある番組ホームページのメッセージフォームで受け付けています。Twitter のハッシュタグは英語でゆうた@homeです。それではここで一曲お届けしようと思います。ここは僕たち NCT127 以外の曲でみんなにも聴いてほしいナンバーを、僕の最近のお気に入りのナンバーを紹介したいと思います。ジャスティン・ビーバーで Hold On。 NCT127 ゆうたのゆうた@home、 DJ は NCT127 のゆうたです。お送りしたのはジャスティン・ビーバーで Hold On でした。さて、番組もあっという間に終わりの時間となりました。早いですね。やっぱりこの時間が過ぎるのは早くて、それはもう今週のラストナンバーになっちゃったんですけど、今週のラストナンバーですね。早速いきたいと思います。今週のラストナンバーは NCT127 でカムバック。Yuta at home. NCT127 ゆうたのゆうたat home。さて皆さん、今週の NCT127 ゆうたのゆうたat home いかがだったでしょうか。
まあ一番印象に残っているのは、みんなのね、コメントだったり何かしてほしいっていうのもそうなんですけど、さっき、ゆうたクイズのね、母からの手紙、意外にちょっと感動しましたね。だからこういうのもラジオっぽくてあれですよね。誰かからメッセージをもらうとか、例えばね、僕の親しい友達から久しぶりにメッセージをもらってみるとか、なんか誰々からメッセージをもらってみるっていうのもなんか面白くてありだなって勝手に思ってました。はい。ということでですね、皆さんの声を僕にこれからもどんどん届けてください。メッセージは OD 内にある番組ホームページのメッセージフォームで受け付けています。Twitter のハッシュタグは英語でゆうたアットホームです。それではお別れの時間となりました。NCT127 ゆうたのゆうたアットホーム、 DJ は NCT127 のゆうたでした。次回もまた僕の部屋に遊びに来てください。それでは皆さん、バイバイ。 What's we going on? 何もかもが全て歌詞を変えてこう。世界中が君の周りを巡る。塗り回される快感に溺れてく。 I can turn you down, I can turn you down. Love for 돌아가는 조준이 It's getting worse. 뭐가 기분가 그놈이 두고 살을 땜밀러. 이만 손이 tell me why, why, why. Give me, give me all. Baby, baby, 오해 날 잡아. Crazy. 그새는 머릿속 ain't no more. Give me, give me. 도매라는 날 give me, give me. 후라, 후라. Give me all. 騒がしくならずドープサウンド。君を笑わせてクラウンズ。過去に置いてきたキングスクラウン。カラカラに乾くシートーン。それでも叫べを get loud. Cause you're my only one. ひざまずくのさ get down. I'm aiming at you.